あなたは誰？ギルド万歳。痛いよ、死にたくないよ。なぜ襲ってきたの？タルミッタの西に。残念ながらなぜ襲ってきたかは教えてくれなかった、まあ、場所が聞けただけよかったかな。何も聞けない、場所も聞けない、理由も聞けないだと困っちゃいますもんね。ここがアサシンギルドの本拠地なのね。そう、ここはこの世の楽園、外の世界は間違っているの。私たちは世界中を楽園にするために戦っているのよ。さあ、あなたも楽園の住人におなりなさい。暗殺で楽園を築けるわけがないでしょう。あなたたちの本当の狙いは何？正体を表しなさい。このイベントもクジャラートの初期イベント進めてるとまた印象違うんでしょうね。今回メルビル襲撃事件はアルベルト編で見た時とだいぶ印象違いましたからね。オリサメのアサシンギルドではこの程度のことしかできぬか。あなたが暗殺者たちを操っていたのね。クジャラートを混乱させる計画失敗だな。あなた何者？無視するつもりね。うわ、痛そう。力がちょろちょろするな。生かしておいてやる。ありがたく思え。あ、ジュエルビーストのこと言わなかった。ってことはもう始まっちゃってるのかな。アルベルト編ではこれからジュエルビーストを目覚めさせるみたいなセリフが入ってたんですよね。ということはですよ、ということはジュエルビーストを倒すためには結構早い段階でアサシンギルドのイベントやらないと難しいってことか。逃げ遅れた仲間が行動に取り残されてる。心配だ。要所要所に強力なモンスターが配置されていて鉱山の奥へ進むのが難しいのだ。帝国軍なんでしょ、しっかりしてよ。我々は軍隊だから少人数で強力な敵と戦うための装備や戦術を持っていないだけだ。では私たちがそのモンスターを排除するから、あなたたちは通路を確保して。わかった、全力を尽くそう。いや、クローディアが帝国軍なんでしょ、しっかりしなさいよって叱りつけてんのちょっとニヤニヤしちゃいますね。多分ジャン・モニカ・パトリックあたりもちょっとニヤニヤしながら見てたんじゃないかな。いや、わからない、パトリックは情けないことだって頭抱えてたかもしれないけど。ねえ、だって姫様ですもんね。クローディア自身は姫として発言してないでしょうけどね、完全に一般人としての感想を述べただけだと思いますけれども、そういえばさっきジュエルビーストのイベントやるためには結構早い段階でアサシンギルド行かなくちゃって話をしてたんですけど、そう考えるとディスティニーストーンを集めながらジュエルビーストを倒すって結構大変ですよね。この鉱山のイベントとかって後回しにしても大丈夫だと思うんですけど、前半に起こるイベントって期限があるからなかなか難しいなーって今ふと思いました。あ、結構あっさり倒せた。ちょっとずつ強くなってる気がする。これは二重の意味でね、一つ目はクローディア編を始めたばっかりの頃と今、クローディア編始めたばっかりの頃はそれこそ二つの月の神殿にいた時とか、もうちょっとパトリック連れて行けない、ごめんって言ってパトリック置いてったりしてましたよね。でも今はもうパトリックも完全一軍、てかもういないと困るみたいな働きをしてくれているし、モニカ、ジャン、グレイもたくさん技ひらめいてくれるし、この3人はねディフレクトをめちゃめちゃしてくれるんですよ。武器のセレクトも良かったなぁと思ってます。武器のね改造も進んですごく強くなった。あとは
1週目のアルベルト編と2週目のクローディア編で同じイベントをやるとやっぱり2週目めちゃめちゃやりやすく強くなってるなって感じる。すごい嬉しいし楽しいよね。頑張ってきた甲斐があったって感じる。そしてこの戦いはごめんなさい、ちょっと舐めました。正直ゴールドドラゴンよりなんかすごい長引いている。ちょっとちょっと、あーやばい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 、舐めた舐めた、ごめんなさいごめんなさい、あーパトリック様、パトリック様ちょっとお願いします、あの吹雪を、吹雪をお願いします。いけー、イエーイ。あとね、ジャンの愛が意外と高いっていうのもね、救われてるんですよ。回復結構するのすごいね、助かる。はい、ということでこれで結構頑張ってイベント進めたから、ようやく嘘のイベントできるんじゃない。ソウルドレイン、ソウルドレインお願いします。どうかなどうかな、この人はもうずっとこれ言ってんのかな。いやーなんか、いやーもう全然進まないね。いやー難しいのかな、やっぱりもうフラグが渋滞してるのかも。ステップの遺跡で倒れてる人が見つかったらしいわ。怪我とかしてなかったらしいけど、お亡くなりだったそうよ。来た来た、これこれ初めて聞く話。更新された、イベントリストも更新されたよ。よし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 、やっと進んだ。よし、では現場に行ってみましょう。もう何でもね、事件はやっぱり現場に行ってみるべきよ。ということでガリサステップ遺跡周りに行ってみます。なんか起こるかな。え、でもなんか全然様子変わんないんだけど、全然様子が変わらない。変わらない、まだダメなのかな、まだ進まないのか。とりあえず帰ろう、とりあえず帰ろう。なんか聞き忘れてることがあるのかもしれない。ここで。なんだ？あ、なんか始まった！もう少し近づかないとよく見えないな。おい！マジかよ！もう帰ろうぜ！何言ってやがる！あいつら踊るのに夢中だ！大丈夫さ！うわ！あー！やられた！これは大変。あの湖の近くで喋ってた人かな。あれ、この人たちかと思ったら違った。よく見たら帽子かぶってる、鉢巻きしてるのか、黒髪に鉢巻きをしてるのか、あの二人かと思った。何これ、え、こんな人いましたっけ。お主、この祠の由来を知っておるか。いや、知っておらん。昔この村に魂を食らう怪物ソウルドレインが現れた。それは村人に混じり、誰にも知られることなく密かに魂を食らい続けていた。しかし死の王だけはその存在に気づいた。魂の冒涜、死の王はソウルドレインを罰しようとした。だがソウルドレインは不死身だった。それには魂がなかったからだ。死の王は村人に命じ、ガレサステップに祭壇を築かせ、そこで儀式を行い、ソウルドレインを追放した。村人たちは死の王への感謝を忘れないようにこの祠を築き、祭りを続けているのだ。ではガレサステップでモンスターがやっているのはソウルドレイン復活の儀式だ。それは止めた方がいいわね。ソウルドレインの復活は止められん。復活した後で再び追放するしかない。かつて死の王が村人に伝えたやり方を教えよう。祭壇にいるソウルドレインの周りを左回りに5回回るのだ。それだけでいい。魂を食われないように私が祝福を与えてやろう。だが他の攻撃は自分の力で防ぐのだ。この人一体誰なんでしょうね。なんかロマサガの
ウマサガのリユニとかに出てきたデスとデザインが似てますよね。なんか白いフードに緑の飾りみたいなのがついてたと思うんですよ。パッと見にデスに似てるなと思ったんですけど、でも冥府の奥に引きこもってる弟くんがわざわざここに登場ってすごいですよね。でも魂の冒涜って怒ってたから、あまりに腹が立って来てくれたのかもしれない。それか使いの、彼は使いのもので、使いのものに同じ格好させてるんだったらすごい可愛いなんかデスに親しみを持ってしまう、冥府に行きたくなってしまう。クローディアはオールドキャッスルルートが一番似合うような気がするんですよね。巨人と話すのが一番なんかしっくりくる気がします。よし、じゃあ頑張りましょう。そしてこの曲めちゃめちゃかっこいいですよね。すごい好き。ちょっと曲聴きましょうか。私音楽詳しくないんで、音を聞いて何の楽器の音かとか全くわからないんですけど、他の曲はなんかギターとかキーボードっぽいのに、これだけなんかトランペットとかそういう系の、あー、またまたまた、こういうことね。オッケーオッケー。今みたいな感じで5回回ればオッケーってことですよね。これはこの今くるくる回ってるのは入らないですよねこれで5回待つってことじゃないよね。そんなわけないですよね。あー、なんかずっと回ってると目が回ってくる。止めましょう。あー、モニカが倒れてしまった。そのためにヤツの足を止める。え、でもさっきって別にスタンとか打ったわけではないですよね。素早さが下がっただけだ。素早さ下げればいいの？そしたらもうパトリック様の吹雪連打ですよ。とりあえずなんか下げればいいみたいな雑な知識しかないんですけど足を止めるって言われると、え、何がいいんだろうってちょっと迷っちゃいますね。あ、今のライフブレイクっていうのはデス様かっこ仮、デス様かっこ仮か、デス様の使者かっこ仮が祝福を与えてくれたから受けなかったってことね。助かる。あと、この説明してくれてる人誰なんでしょうね。やつの足を止めればいいって言ってるのは、あのデス様かっこ仮の言葉を思い出してるのか、それとも実は誰かが囁いてるのか気になる。だいぶ回るようになってきたけど5周回らないんだよね。あ、惜しかったな。今ミスって出てましたね。惜しい。やつは不死身だが、ダメージを与えることはできる。ダメージを与えるほど回りやすくなるだろう。なるほど。オッケーオッケー。じゃあできるだけ大技を出す、かつ誰かが能力値を下げるみたいな感じで立ち回ればいいのかな。そしたらモニカとクローディアはできるだけたくさん攻撃する、ダメージ数を稼いで、パトリックたちで能力値下げるっていうのがいいかな。そしてなんか気づいたらさ、グレイとジャンがすごいトゲトゲに囲まれちゃってるんだけど、これ何？なんでこんなトゲトゲになっちゃってるんだろう。ヒットポイントあるのに動けないんですよ、グレイとジャン。とりあえず浄化の水しとこっかな。トゲトゲ消えた。オッケー。よし、トゲトゲは浄化の水で消える。浄化の水を覚えてきててよかった。てかクローディア、どうして浄化の水を覚えてないんだし、いや覚えさせてないからだし、ちょっともうちゃんとしてはい、では、おー、いいねいいね、オッケー。よしよし、1、2、あー全然ダメだ。2回しか回んない。ダメージ与えられてないもんね。そろそろ倒したいな。だいぶね長く戦ってるんですよ。回るけど最大4、なかなか5回目が回らない。できるだけ火力技を打てる人は火力ある技を打っていく。そしてパトリックの吹雪で
素早さ下げが入ればいいんだけど、でもそれだけだと心配なので、どうかな。え、あ、終わった。2、3、4、5、きたー、やったー。でも今正直めっちゃ3倍速にしてるせいで、誰が誰の攻撃が能力下げをしたのか全くわからなかった。ソウルドレインはサルーインのしもべで、食らった魂をサルーインの元へ送っていたといいます。弟の仕業とはいえ、魂を冒涜する行為を死の王は許さなかった。死の王は魂の守護者でもあるのですね。あ、しまった、サルーインが弟なのか。さっきデスが弟みたいなこと言っちゃったかも。冥府に引きこもってる弟みたいなこと言った。すみません。お久しぶりです。お元気でしたか。あなたはマリーンね。ええ、実はお願いがあってあなたを探していたんです。お願い？話だけは聞いてあげるわ。本当ですか？嬉しいです。海底のウコム様の神殿にディステニーストーン、闇のブラックダイヤがあるんです。それを取りに来てほしいんです。海底へはどうやって行くの？心配しないでください。私が陸に上がれるんですから。ウコム様のお力であなたも海に潜れますよ。相変わらずグイグイ来るわね。もう海に出てるし。もう少し黒海に近づいて。これ以上は勘弁してくれ。あの黒い水に触れたが最後、俺たちは化け物に変わっちまうんだ。そんなの迷信です。とにかくここから引き返すんだ。どうするのマリー。仕方ありません。ちょっと遠いけどここから泳ぎましょう。泳ぐの？さあ行きますよ。それ泳ぐのの時のクローディア、さすがに困った顔してましたね。そりゃそうですよね。ずっと森で育って泳いだことなんかないんじゃない？私についてきて。いや、これも最初めちゃめちゃ戸惑ったんですよ。どうやってついてくんだって。かなりね、おろおろしながら進みました。これ2周目なんで全然いけますけど、1周目ビビった。そして襲いかかってくる魚たちを、マリーンちゃんと説明してくれ。クローディアはね、話を聞くだけならいいよって言ってたよ。話を聞くだけなら OK イコール引き受けますじゃないからね。ウコム様の神殿です。エロル様から預かった闇のブラックダイヤ、ここに隠されています。行きましょう。私は行けません。危険だから神殿には入るなんて。ウコム様が危険なのね。ごめんなさい、別に隠すつもりはなかったんですけど、中にはサルーインのしもべとかウコム様が配したガーディアンとかがいるんです。命がけで戦わないとディステリーストーンは手に入らないんです。本当ごめんなさい。今さら引き返せないわ。神々が私をもてあそぶのがよほど好きなようで。お気をつけて。なるほど、そうか、クローディアはこれまでのいろんな出来事を神々にもてあそばれてるって考えてるのか。そしてですね、この神殿はこの黒いもやのね、このもやの奥に落とし穴があるんですよ。あ、よーくね、もやが晴れるところを見て進まないととんでもないことが起こる。せっかく登ってきたのにあっさり落とし穴に落ちるのよ。こことかひどいですよね。左右に落とし穴あるのね。ブラックダイヤ直前のボスもサクッと倒せました。ではもうブラックダイヤをいただいて帰りましょう。このクローディア編はいくつディスティニーストーン集められるかな。いや、もうさっきもちょろっと言いましたけど、全部集めるのって相当計画的にいかないと無理ですよね。見事だ、闇のブラックダイヤ、お前に託そう。しかし闇に飲まれるな。行け。
はい、ウコムさん、あなたのとこのマリーンちゃんね、もうちょっと教育しといてください。いきなり人を海に突き落とすとかダメです。そして、ここの神殿を出る前にパトリックの吹雪をサンライトアローにしておこうと思います。知力下げサンライトアロー、あ、これ便利だね。一回合成した術ってリストに入ってるんだ。便利便利便利。よし、お疲れ様でした。ご無事で何よりです。よくぞデスティニーストーンを手に入れた。虫くらの周りにはよく見えた。ああ、闇のブラックダイヤを渡せ。今のミニオンが喋るところちゃんと水の音みたいなポコポコポコっていうエフェクト入ってるんですね。泡もちゃんと表示されてましたね。戦闘画面もちゃんと海の中っぽくなってる。いや、見てるようで見てなかった。細かいですね。はい、やっぱ余裕があるとね、いろいろ目に入ってきますよね。本当に余裕あるのかはわからないけど、いや、いけるんじゃない。多分いけ。サンライトアロー、うわ、すごい、今5段ぐらいババババって入ってましたね。なんか一瞬緑の文字見えたんで、知力下げもできたんじゃない。以前の私とは違うんですよっていう声が聞こえてきそう。そんなこと言うか知らんけど。はい、そして言うタイミングを完全に失ったんで今言うんですけど、このイベント始まる時のアルベルトとクローディアの言ってることが、マリーンに対する反応が全然違うの超面白かったですね。アルベルトは私にできることなら何なりとって言ってたけど、クローディアは話だけなら聞いてあげるわっていうクールな態度でしたね。ただクローディアの素敵なところは、そう言っておきながら話だけなら聞いてあげるって言いながらちゃんとついてくるとこね。かわいい、そこがかわいい。パトリックだ。ジャンはね、パトリックが倒れるとパトリック様って叫ぶのよ。これがまたよくて、ジャンとパトリックのセリフ相当いいんですよ。バトル中のセリフ、さっきチラッと言ってたんですけど、私についてこれるか、これとか、あとついでにこれも聞いてほしい。これね、パトリックを仲間にして最初の戦闘で喋る言葉なんだけどね。私の真の姿をご覧に入れましょう。もうね、パトリックとジャンのバトル中のセリフ切り抜き動画とか作りたい。何需要、どこ需要っていう感じですけどね。ね、ご視聴いただきありがとうございました。ぜひまた見に来てください。チャンネル登録や高評価、コメントなどいただけるととっても嬉しいです。それではまたお会いいたしましょう。さようなら。